扉はまだ現れてないみたいだな。一体どこにいるのかしら。もしかして萌さんの時みたいにカノンさんがどこかへ。だけどカノンの目撃情報もなかったぞ。まあ新しい情報なら手に入ったけどね。白いシルクハットだっけ。杖をついてるとも言っていました。あと前に聞いた話だと確か背が低いってことになってたよな。リュウたちが話を聞いた人は背が高いとも言っていたんですよね。で会うことができれば夢より素敵な妄想の世界へ案内してくれるのよね。でもなかなか本人には出会いませんね。こんなに目立つ格好をしてるのにな。ってことはやっぱりどこかの妄想郷へ。だとしたら我々に任せてもらおうか。お前は学習能力のない連中だ。我々の邪魔をするなと言っただろう。ご忠告どうもありがとう。だけど手を引くと言った覚えはないわ。忠告ではない警告だ。いいかしら。秋葉原の妄想を壊すの、ピンクマントの男を捕らえるの、我々の役目。我々って今日は一人じゃん。我々も暇ではないのだよ。目下の妄想の原因を手分けして探しているところ。まさか琴美ちゃんは。そこまでたどり着いていたとは少しは褒めてる。琴美ちゃんを見つけるのは私たちの方が先よ。大した自信だな。だが我が自警団員を超えることなど不可能だ。なあ水木はどこにいるんだ。ちょっと朝日、君は確か我々の副団長水木君の知人だった。教えてくれ、今水木はどこにいるんだ。教えてやらないこともない。だがその前に私の質問に答えて、君は水木君に会い、そして何を話すつもりだ。それは私としたことが愚問だ。まあいいだろう。水木君は今ジャンク通りを調べている頃だ。わかった。おい立花。ごめんみんな、ちょっと行ってくるわ。ちょっと待ちなさいよ。それでは私も調査を再開するとしようか。待ってください。どうした、我々の軍門に下る気になった。どうして朝日さんに居場所を教えたんですか。何か勘違いしているようだな。朝日君のためではないとだけ言っておこう。水木、朝日、どうしたの。僕なんかに何か用。何か用じゃねえよ。どうして自警団なんかと一緒にいるんだ。自警団なんか、僕が誰と一緒にいようが君には関係ないよ。それとも何、僕はプライベートなことも全部君に報告しないといけないのかな。違う、そうじゃない。話はそれだけ。あ、早く出なよ、新しいお友達が待っているんでしょ。いいよ、俺は今お前と話をしているんだから。僕は話すことなんてないよ。俺はあるよ、山ほどあるんだよ。僕はないって言ってるだろ。水木、僕たちはもう今までの関係ではいられないんだ。だからさよならをしよう。じゃあね。なんで何も話してくれないんだよ。新しい友達か。はい、もしもし。あ、朝日さん、ごめんなさい、忙しい時に。いや、いいんだ。で、どうしたんだ。実は、カノンさんの居場所がわかりまして。え、本当か。秋葉原駅で目撃情報があったんです。だけど突然姿を消した。
たみたいで。それってつまり、おそらくオーディオの妄想球だろうってサキさんとヤマトさんが調べに行きました。だからアサヒさんにも報告しておこうと思いまして。そっか、ごめん。すぐ戻るからちょっと待っててくれ。あいつら無理してなきゃいいけど。自警団にいる理由なんてどうでもいいじゃないか。戻れないんだから。あ、朝日さん。ごめん、お待たせ。サキとヤマトは？お二人とも中に入っていっちゃいました。わかった、すぐに追いかけよう。だけど大丈夫なんでしょうか？だってお友達と。いいんだ、だから今は二人を追いかけよう。おい、サキ、ヤマト。ああ、誰かと思ったらウサコと立花か。あら、どうしたの？いや、だってお前らがここに。ごめんなさい、リュウが連絡しちゃいました。そういうことか。なんだよ、いらない気を使いやがって。勘違いするなっち。俺だったら大丈夫だから。結局すれ違いで会えなかったわ。ま、どうせそのうち会えるだろう。なんて言ったって自警団の副団長だからな。それよりカノンがコロナ禍にいるんだろう。早く追いかけようぜ。ええ、行きましょう。待って、あそこにいるのって。カノン、出てこい。もう逃げられねえぞ。ヤマト、違うっち。なあ、もしかして。あれれ、やっはーん。誰かと思ったらアサヒンたちじゃん。あかり。なんだよ、勘違いさせやがって。こんな場所でどうしたの？解決済みの妄想なのに。ああ、そうじゃないんだ。なあ、ここにカノンは来なかったか？あれれ、もしかしてアサヒンたちもカノン探しなの？だけどね、ここは外れみたい。誰もいなかったよ。本当か？ここに隠れる以外考えられないんだ。ってことは、つまり、そうか。そういうことだったのか。おい、ヤマト、どうしたんだ？俺にはわかった。ホオズキ・アカリ、お前が、カノンだな。ええー、私カノンだったの？知らなかった、びっくりだよ。さすがスーパー団員のあかりちゃんだね。どこから突っ込めばいいのかしら。そっとしておくのも優しさだ。おいカノン、さっさと正体を現しやがれ。バレてしまったのなら仕方あるまい。いくら変装したって俺の目はごまかせないぜ。よくぞ見抜きたもうことなかれ。何を隠そう、このハイパー団員あかりちゃんこそがカノンなのである。初めから気づいてたぜ。なあ、そろそろ止めるか。ええ、そうしましょう。いで、おい立花、何すんだよ。の前で仲間割れとは見づらいぞ。あかり、お前もだ。皆さん楽しそうで何よりです。ねえあかりちゃん、本当にカノンを見かけなかったかしら。うん、見てないよ。もし見てたらちゃんと捕まえないと団長に怒られちゃうからね。
だけど、カノンはこの近くで姿を消した。俺たちが入った時にはすでに出た後だったのか。もしくは初めからここには入ってなかったってことね。ってことは、つまりこいつが、いて、お前は黙ってろ。これ以上ここを探しても無駄みたいね。一度表に出ましょうか。あ、私も一緒に帰る。お腹ペコペコだよ。よし、じゃあみんなで一緒に戻るか。賛成。ちょっと朝日、あかりちゃんは自警団なのよ。ああ、だからどうした？どうもするわよ。言いたいことはわかるけどさ、あかりだし、まあ大丈夫じゃないか。大丈夫だと思います。ほら、本人もそう言ってるし。言ってます。もう朝日ってば。それにさ、どうせついてくるんだろう。ピンポン、ピンポン、ピンポン、大正解だよ。リュウも大丈夫な気がします。ちょっと、リュウちゃんまで。はい、じゃあみんなと一緒に帰ろうっと。もう、仕方ないわね。結局、一緒に戻ってきちまったな。もういいわ。ねえ、あかりちゃん、あなたたちもカノンを探しているのよね。そうだよ。カノンについて知ってることを教えてもらえないかしら。それはダメ。いくら先々でも団長に怒られちゃうよ。金髪で色白だなんてことを教えられるわけないよ。それにね、背が低いってことも内緒なんだよ。金髪で色白で背が低いのね。あかりちゃん、ありがとう。わーわーわー、なんで知ってるの？あかり、ありがとう。もしかして私喋っちゃってた？団長に怒られちゃうよ。なあ、身長の情報だけいつもバラバラじゃないか。背が高いとも低いとも言われていますね。シルクハットのせいかしら。身長に含めるか含めないかで違ってくるわ。やっぱり都市伝説みたいだな。あれも地域によって微妙に違ったりするしさ。噂話なんて大抵そんなもんだろう。確かな情報なんてほんの一握りだろうしな。よかったな。気をつけて帰れよ。ふん、団長たちにみんなと一緒で楽しかったって言っとくね。バイバーイ。完全に懐かれちゃってるじゃない。あの子は一応自警団なのよ。いやー、ついな。子供の面倒を見てる気分になってさ。まあ、わからなくもないわ。それに新しい情報も手に入ったことだし、今日のところはよしとしましょう。で、この後はどうするんだ？カノンを探し続けるのか？琴美さんの行方もまだつかめていませんよね。両方気になるけど、今日はもういい時間ね。続きは明日にしましょう。じゃあ、お疲れさん。ただいまと。誰だ？よう。なんだ、ヤマトか。どうした？その、あれだ。お前に言い忘れていたことがあってたな。あ？俺は別に妄想が壊れたことを気にしてねえからな。黒歴史を消してくれて感謝しているくらいだからな。じゃあ、それだけだから。あ、おい、ちょっと！切れてんじゃんか。もしかしてあいつ水木のこと気にして。ははは、年下に心配されるなんてなんかかっこ悪い。なあ水木、どうしてなんだ？教えてくれよ。俺たちはいつも
一緒だったじゃないか。なのにどうしてお前だけは巻き込みたくなかったのに。お前何してんだよ。え？お前だよお前。僕。ああそうだ、一人なのか。うん。だったら俺と一緒に遊ぼうぜ。え？一人じゃ退屈だろ。君は？俺は橘朝日、立派な花にみんなを照らす朝日だ。僕は相原瑞希。瑞希？だったらお前は今日から俺の友達だな。どうして？当たり前だろ、俺は太陽、お前は。朝日さん、おはようございます。ああ、おはよう。あら、珍しく間に合ったじゃない。ああ、うん。どうしたの？ちょっと懐かしい夢を見てさ。レディオ会館とこの妄想、まだ入り口は見当たらなかったぜ。ありがとう、ヤマト。琴美さんもカノンさんも、一体どこにいるのでしょうか？他の妄想機を探すか。中に隠れている可能性もあるんだろう。もう朝一で見て回ったわ。琴美ちゃんもカノンもどこにもいなかったの。なんだ、そうだったのか。こうなったら足で稼ぐ他になさそうね。なああそこへ行ってみないか。あそこ？スミレのエデンだよ。あの情報や何か知ってるかもしれないぜ。アケミさんのところですね。でもこんな時間からやっているのかしら。それにあれからメールもないわよ。とにかく行くだけ行ってみようぜ。あら、やけに乗り気じゃない？別に普通だ。ああそういうことか。あらいらっしゃい。でもまだ準備中なのよ、ごめんなさい。朝日ちゃんたちじゃない？あ、こんにちは。カノンちゃんのことを聞きに来たのかしら、それとも琴美のことかしら。琴美ちゃんを知っているんですか？私を誰だと思っているの？レディオ会館を侵食した妄想と琴美の失踪、それであんたたちは琴美を探しているのね。ああその通り。きっとその琴美が妄想の原因なんだろう。ヤマトちゃんのその目、クールで好きよ。いいわ、私の知ってること教えてあげる。琴美はね、秋葉原に古くから存在するメーカーのお嬢様なの。メイドの吉野は知ってるかしら？ああ、うん、会いました。琴美の両親は海外にいてね、ずっと吉野と二人で生活をしているのよ。聞いた話によるともう10年以上も前から二人ぼっちね。ことはずっと小さな頃から。ま、吉野がいたから両親は仕事に集中しているのかもしれないわ。だけどね、そんな環境で育ったせいなのかしら、吉野以外には心を閉ざしていると。学校に行かなければ友達もいない、いつも自分の殻に閉じこもるような生活だった。そう、小さい頃からずっと自分の世界に閉じこもった。誰よりも妄想に近い存在だったの。そしてカノンさんがその背中を押したってことでしょうか。カノンちゃんが実在しているのならね。やっぱりあの妄想は琴美ちゃんなんですね。ねえサキ、それでもあんた琴美の妄想を壊すつもり？え？妄想ってそんなに悪いことかしら。だってこのままじゃ永遠に繰り返す今日に閉じ込められたままです。妄想を壊さないと世界を守ることができないんですよ。世界を守るね。私もね、ずっと今日のままじゃ困るわ。でもね、一つだけ覚えていて、
まっすぐな思いほど知らずに誰かを傷つけてしまうことがあること。え、まあいつかわかる時が来るわ。あれ、こんな時間からお客さんですか？あら、かなたちゃん、お帰りなさい。この時間にこんなに人が。あ、どうも。はじめまして。ほら、前に話したじゃない、この子たちが朝日ちゃんたちよ。どうも、こんにちは。僕、早乙女かなたです。こんにちは。かなたちゃんはね、うちでバイトをしているのよ。どう？キュートでしょ？とっても可愛いです。それに、とっても細いです。この子の妄想はすごいのよ。神が作った二重螺旋さえも凌駕しちゃうの。妄想がわかるんですね。安心して、害はないわ。自慢のメイドなの。可愛がってあげてちょうだいね。かなたちゃん、買い出しご苦労様。重かったでしょう。あ、いえ、大丈夫です。外はどうだった？何か変わったことはなかったかしら？変な人にぶつかりそうになりました。秋葉には変な人しかいないわよ。あまり見かけない人です。白い爪襟で、それもリーゼントヘアなんです。団長、それでぶつかりそうになりながらも、時は来た、突入だ、カノンを捕らえるぞって叫んでいて、秋葉原駅の方に向かって行ったみたいですけど、一体何があったのでしょうか？まさか入り口が現れたのか？急ぎましょう、レディオ会館よ。自警団に先を越されてしまうわ。あの何？どうかしたの？団長さんたちに秋葉原自警団に任せてはいけないのでしょうか？え？もしかしたらこうしてる間も新しい妄想が侵食しているかもしれません。団長さんやあかりさんと協力する選択肢はないのでしょうか？ないわ。ですよね。妄想は私たちが壊さなきゃいけないの。自警団なんかに任せておけないわ。さっき熱くなりすぎちゃダメよ。女の子が冷静さをなくしちゃダメ。熱いハートはいつか恋をした時のために取っておきなさい。恋？そっちの顔の方がキュートよ。女の子はいつでも特別でいたいのよね。特別？さてと、それじゃあそろそろ開店の準備に取り掛かるわ。あんたたち行ってきなさい。そしてどうするべきか悩めばいいわ。悩む時間があるのも若いうちだけよ。デブするっち？上書きに。なんだここ。お化け屋敷みたいっち。おい、マジでここを進むのか？当たり前じゃない。もしかしてヤマト、怖いのか？怖くねえし。じゃ、戦闘よろしく。はあ？もう、遊んでないの。カノンがいるかもしれないのよ。さ、気を引き締めていきましょう。ねえ、朝日、あそこにいるのって、もしかして？あの服、あの髪型、間違いないだろうな。カノンじゃなくて、あいつがいるなんて。琴美ちゃん？あんたたち、誰？いや、あんたは？久しぶりだな、なんで覚えているのよ。私の存在を記憶することは禁じたはずよ。半径1メートル以内で息をすることも瞬きをすることも禁じたはずよ。話しかける許可も出してないわ。今すぐ立ち去りなさい。なんなんだよ、こいつ。こいつ？今、こいつって言ったかしら。私にはね、真田琴美っていう立派な名前があるのよ。それをこいつ呼ばわりですって？立場をわきまえなさい、愚民。私をその瞳に映さないでくれるかしら。
失礼極まりないわ。え、琴美ちゃん、私たちはね、あなたのことを探していたのよ。気やすく名前を呼ばないでって言ったのが聞こえなかったのかしら、それとも人間の言葉がわからないのかしら。これだから疲れるのよ、会話ができない愚民の相手をするのは。ちょっと、そこまで言わなくても。さっきやめとけって。なあ琴美、俺たちは別にお前の敵じゃないんだ。何を勘違いしているのかしら。え？敵かどうか決めるのはこの私よ。一名様ですか？覚悟はできた。フルコースをご用意です。下がってこいよ。立って、これでも立って、選ぶようなん、黙れ。やっとけよ。やっとです。入れましょう。やっと下がって、暗い。もうやめとけって。琴美ちゃん、私たちはあなたと戦いたいわけじゃないの。お願いだから話を聞いてくれないかしら。気やすく名前を呼ばないで。何なのよあんたたち、人の世界に土足で入り込んできて。吉野さんがとっても心配していました。吉野が？はい、吉野さんとっても心配していました。まるで自分のことのように。こと あなたのこと心配していたんです。それでも私は戻らないわ。だってずっと探していたんだから。ずっとずっと探していたのよ、小さな頃からずっと。そしてようやく見つけたの。私だけの、私のための世界を。吉野に会ったら伝えておいてもらえるかしら。私は自分の居場所を見つけたと。だからもう帰らないって。そんな、でも。そうやって逃げるのね。
おい、サキ、やめとけって。朝日は黙ってて。あんた、何なの？ここはね、確かに居心地がいいかもしれない。だって、夢のような場所だからね。あなたの思いが全部詰め込まれた場所だもんね。そうよ、ここは私の世界よ。わかっているのならとっとと出て行きなさい。それはできないわ。だって私は妄想を壊さなきゃいけないんだから。おい、星野。そして私はね、秋葉原を、この世界を妄想の侵食から守るのよ。はあ、バカじゃないの？正義の味方にでもなったつもりかしら。妄想を壊す、世界を守る、それは一体誰のためなのかしら。誰のって、それは。そういうのね、余計なお世話って言うのよ。小学生でもわかるわ。私はいつどこで迷惑をかけたかしら。誰に、どうやって。ねえ、答えなさいよ。それは。答えなさいって言ってるのよ。でも、ここを壊さないと。世界は私を否定した。だから私は世界を否定する。でもね、ここは私の世界なのよ。ここだけが私の世界なの。だから教えてもらえるかしら。え？あんたが守りたい世界に私は含まれているの。一人の少女は世界に拒まれた。だから少女は世界を拒んだ。それは一人の少女にとっての世界。一人の少女は世界に選ばれた。だから少女は世界を選んだ。それも一人の少女にとっての世界。あれも世界、これも世界。瞳に映る世界は誰の世界なの？少し考えればわかる話よ。だから二人は分かり合うことができた。今も今までも、そしてこれからも。昨日はそんなことがあったのね。カノンは見つからなかった。それに妄想も壊せなかった。壊せないどころか、壊させてもらえそうになかった。追い返されちゃいました。きっと誰にも踏み込まれたくない大切な居場所だったの。それじゃこのまま放っておけって言うんですか？そうは言ってないわ。ただ私は私の考えを口にしただけ。他人の気持ちを知ることは他人にはできない。本当の気持ちはね、誰だって心の奥底に隠しているものなの。それじゃあどうすることも。そうよ、他人の気持ちはね、知ることはできない。だけどね、知ろうとすることはできるんじゃないかしら。知ろうとする？なんで笑っているんだろう、なんで悲しんでいるんだろう、泣いているんだろう。そこにはね、必ず理由があるはずなの。俺たちは知らなすぎたんだ。いや、知ろうとすらしていなかったんだ。琴美さんのこと、もっと知ることができれば。でもあいつ、何も話してくれそうにないぜ。いるじゃない、琴美のこと。よく知ってる人が。吉野さんですね。ええ、そうよ。吉野と琴美はずっと二人ぼっちだったんだから。吉野さんに会って琴美のことを聞こう。聞いてどうするの、サキさん。もし琴美ちゃんが妄想を必要としていたら、妄想を壊さないっていうの？それは。壊すのか壊さないのか、それを決めるのは後でもいいんじゃないかしら。まずは知ろうとすることが大切よ。本当の気持ちはですか？そ
き？どうしたっち？なんでもない。それじゃあ吉野さんは今どこにいるんですか？そうね、ジャンク通りにいるんじゃないかしら。わかりました、ありがとうございます。ねえ、サキ、これだけは覚えていて。妄想を壊したがるあんたと妄想にすがる子供も同じなの。こう言ってますよ、見ていきましょうか。あの、吉野さん。失礼ですが、どちら様でしょうか？お初にお目にかかる方ですよね。何かご用でしょうか？あ、そっか、そうですよね。あの、初対面でこんなこと聞くのおかしいってわかってるけど、教えてほしいんです。琴美のこと、教えてくれませんか？お嬢様のことを、ですか？俺たち、琴美のことを知りたいんです。その、やましい気持ちとかじゃないんです。ただ、なんていうか、その…もう、ちょっと朝日。まあ、いいわ。実は、噂を聞いたんです。真田家のお嬢様が、行方不明になったって。それで私たち、少しでも力になりたくて、こうして集まって探しているんです。お嬢様のご学友なのでしょうか？でも、お嬢様にご学友なんて…もしかしたら、友達になれるかもしれない。だから知りたいんです。お嬢様とお友達に？あ、そんな、まさか。教えてください。どうして琴美ちゃんがああなってしまったか。お嬢様とお会いしたことがあるんですね。あったっていうか、その…お嬢様をお気にかけてくださり、ありがとうございます。こうして誰かとお嬢様のことが話せることを大変嬉しく思います。どういう意味でしょうか？お嬢様は秋葉原に古くから存在する名家のご令嬢でございます。ですが、旦那様と奥様は大変にお仕事でお忙しい方でして、お嬢様が幼少の頃より海外にて生活をされていたのです。ご帰国なさるのも年に一度だけ。そんな生活が10年以上続いております。当然寂しくないわけありません。その寂しさを私では埋めることができませんでした。ですから、お嬢様はお友達を作ったんです。それもたくさんのお友達を。たくさんの友達？そう、お嬢様は作ったんです。真っ白な紙でたくさんのお友達を。それじゃあ、あの妄想のお人形さんたちって。そして、お嬢様は部屋に閉じこもり、旦那様からいただいたドールハウスにお友達を招きました。誰もいないはずの部屋でたくさんのお友達と一緒に生活を始めたんです。琴美ちゃんは友達が欲しかったんでしょうか？きっとそうだったんだと思います。ですが、私ではその役目を果たすことができなかった。こうして私の目の前から姿を消してしまったのです。話ありがとうございます。私の方こそありがとうございます。お嬢様のことが話せて嬉しく思っております。今日はなんだか不思議な日です。お嬢様のことを尋ねてくる方に二度も出会えるなんて。二度も？はい、つい先ほど秋葉原自警団という方々もお嬢様についてお聞きしたいと。自警団が？みんな急ぎましょう。あ、ちょ、待てって。サキ、落ち着けよ。この状況で落ち着いていられないわよ。自警団に先を越されるわけにはいかないの。私、先に向かうから、早くついてきなさいよ。あの、
もしかして私何か失礼なことを？ああいえ、こっちの話です。こっちこそなんだかすみません。琴美、見つかるといいですね。俺たちも頑張って探してみますね。もしお嬢様を見つけたらどうか伝えていただけたらと思います。吉野はお嬢様のことをずっとずっと待っていますと。よし、急いで先を追いかけよう。